こんにちは、ゆこりんです。今回は横浜のギャラリーさんの展示会用の絵を描いていきます。この展示会っていうのが11月の三つ編みと文学少女展というもので、秋三つ編み少女をモチーフにしてくださいということだったので、イメージとして浮かんだのが和服かセーラー服の15歳ぐらいの女の子だったんですね。で、結構最後までどっちにしようかなっていうのを悩んだ結果、黒いセーラー服の秋の三つ編みの文学少女を描くことにしました。ツイッターを見てくださっている方ははいはいっていう感じだと思うんですが、11月の3日から原画を展示していただくので、横浜付近にお住まいで原画を見てみたいなと思ってくださる方は、展示会の新しい情報とかが全部 Twitter だけになっちゃっているので、私の Twitter を確認していただくか、概要欄にギャラリーさんのホームページアドレスも貼っておきますので、そちらをぜひご確認ください。この絵では髪の毛に分離色という絵の具を使いたいと思っていて、この下塗りにそのダニエル・スミスのシャドウバイオレットという分離色の絵の具を使って塗っていっています。分離色っていうのは一見一色の絵の具なんですけれど、紙に塗ったら色が2色とかにどんどん分離して分かれていくような絵の具があって、それを分離色と言います。では今この髪の毛の下塗りに塗っているダニエル・スミスのシャドウバイオレットという色は見ていただくとわかるかなと思うんですけれど、黒っぽいようなグレーのような紫のような色が乾くとだんだん色が分離して青色が出てくる絵の具です。不思議このダニエル・スミスの分離色は過去の動画でも過去の絵でも紹介していて、風鈴の絵の時は確かムーングローとかを使っていたのですが、この絵の具の何が好きかというと、例えばこのシャドウバイオレットだと茶色のような紫のような色と青色の両方を合わせ持っているので、私は結構髪の毛にいろんな色を、黄色とか青とかピンクとかいっぱい色を使うことがほとんどなので、どんな色でも馴染んでくれるっていうのがまず一つすごくお気に入りです。あとはすごく質感が出る絵の具なんですよね。この分離色をどこかに使うだけでその部分がすごく印象的というか、絵に立体感を持たせてくれるような、そういう絵の具だなと思います。で、この分離色を髪の毛の下塗りに使いつつ、毛先とかにキナクリドンゴールドを使いながら塗っています。この黄色は黄色っぽい、だからこの黄色っぽい色は分離色で出てきた黄色ではなくて、私が塗っている黄色です。このホルベインのキナクリドンゴールドも最近すごくお気に入りで、もう毎回どの絵にも使ってるんじゃないかというぐらい、毎回イエローウォーカーとキナクリドンゴールドを出るような気さえするんですけど、今回も瞳の下塗りとか、あと肌の色とか胃腸とかいろんなところに
ハルベインさんのきなくりドンゴールドを使っています。髪の毛の下塗りに結構黄みがかった色を塗っていってると思うんですけれど、今回イチョウの葉っぱを描いていて、イチョウの黄色が映えるような色にしたいなと思って、手前の方は黄色っぽく全体に色をつけるつもりです。奥の方には青系の色を置いて奥行きを出していきます。で、セーラー服の下塗りにも髪の毛と同じようにシャドウバイオレットを塗っていきます。分離色の絵の具は水に溶けたりにじんだりする時に結構分離した色が出てくるので、その表現をはっきり出したいなっていう時は水を混ぜて後から水を垂らしてみたり、ウェットインウェットで塗ってみたりするのがいいと思います。で、髪の毛の下塗りが完全に乾いたら上から色を重ねてツヤ感を出したり影を描き入れていくんですけれど、この時に思ったのが、重ねる色も同じ分離色のシャドウバイオレットを使ってしまうと、私的にはすごい質感が出すぎるというか、質感の上に質感を重ねて存在感が出すぎるなと思ったので、上に重ねていく色にはバンダイクブラウンとかバーミリオンとか、そういうザラザラしていない絵の具を選んで重ねていきました。常にどこを塗る時も光が当たっている方向、この絵だと左上から光が当たっているということを意識して光を残しながら塗っていっています。で、三つ編みを描くときは髪をアップにするときとか編み込みとか三つ編みとかして細かく遅れ毛みたいにこう髪を出すと思うんですけど、それをちゃんと表現してぴょこぴょこ髪を出してあげた方が可愛い三つ編みになるような気がします。セーターはイチョウの葉っぱと同じでイエローウォーカーをメインにきなくりドンゴールドも使いつつ塗っています。髪に赤みを入れたら綺麗だなと思ったので、上からバーミリオンを結構濃いめに入れて、オレンジっぽい赤に近いオレンジを頭の上の方に足しました。セーラー服のリボンを茶色にするかというのも悩んだんですけれど、黒いセーラー服には赤が映えるかなと思ったのと、秋っぽい絵なので赤い色を入れるとより秋っぽい感じが出るかなと思って、赤色のここに赤色を入れることにしました。
紙の三つ編みが真面目でしっかりしたようなこの印象に近くなるかなと思ったので、あえて細くて長いリボンを添えることで、しっかりしているというより儚くて可愛らしいような女の子というのを表現しました。手とか鎖骨のあたりとかって結構凹凸とかも意外と複雑なので、それを塗る時に多少表現できたらよりリアルな感じを出せるような気がしています。で、この女の子が本を持っていると思うんですけれど、こういう本を持ってる感じの立体感とかは結構想像で描くと失敗しちゃうので、私の場合は必ず失敗しちゃうので、写真を撮って描いた方がよりそれっぽく描けるかなと思います。私は手はもう毎回自分で写真を撮って影のでき方とかを全部そのまま見て塗っています。こういう本とかを書いちゃうと、いつも表紙どういう表紙にしようかなっていうのをすごく悩むんですけれど、今回はちょっと女の子らしい懐かしいようなお花柄の本の表紙にしてみました。
書いている女の子は文学少女なのですごく本が好きな女の子だけど可愛らしさのある女の子にやっぱりしたいなと思ったので、真面目なタイプっていうよりは女の子らしい本が好きなおっとりした儚いようなそういう子をイメージして描いていきました。こういう本とか小物でキャラクターが結構印象づくような気がするので、小物のデザインとかは結構気を使って描くのが最後の方になることが多いです。背景もなんかこうもやっとした情緒あるような雰囲気の背景を描きたかったので、何かが物がすごいあるとか後ろに本棚があるとかじゃなくて、この子の感情や本を読んでそれに浸ってるような本の世界を表すような背景にしてみました。